千葉記念滝沢正光杯、今年は松戸競輪場での開催になりますが、13日初日を迎えました。ちょっと序盤戦に落車が立て続けに起こった、そこはちょっと残念だったんですけれども、後半戦本当にまず特選の参考レースなどは非常にこう濃いレースが見られたなという感じがいたします。まあ、2日目ももちろん落車がないということを祈りながら、まあ、その上でなんですよ、熱戦を期待していきたいなと思います。初日の特選光っていたのはやはり郡司浩平だったかなと思います。まあ、結果的には山崎義人のまくりが決まったんですけれども、他のライン、稲毛健太であり坂本隆は出させずに先行、気温が下がってきたということで、先行は重い、ちょっと苦しいというようなことが一日聞かれた中だったんですけれども、そういったところでひるまずに地元の2人を連れて先行していた、このやっぱり郡司の凄さというのを、光っていたなと思います。また、村上義弘をすかさず叩いて出た吉澤純平、このやっぱり村上と自力で戦うということ、多くの選手がやっぱりちょっと少し違うものがある、そういう思いというものを、レースでこう吐き出してくれたというような感じがいたしました。吉澤がこう復活するという一つのステップになるんじゃないかなと思います。また原田健太郎も、まあ、着としては発着ではあるんですけど、確実に上向いていくというところを感じさせてくれております。2日目以降また、原田健太郎であり吉澤がさらに調子を上げていくのかなというところを、気にしていきたいなと思います。狙いは2日目の優秀のライモンカップになります。狙いを出していきましょう。優秀ライモンカップが12レースになります。並びは3番6番山崎義人に北野武史、1番5番郡司浩平和田健太郎、9番7番吉澤純平神山拓也、8番2番4番池田隼人諸橋めぐむ志村大河になります。関東の5社だったんですけれども、まあ、初日に、ライン3人で池田が勝ち上がったこと、また吉澤神拓も、ワンツー、まあ、5人決勝とか、まあ、場面によっては結束というシーンもあるんでしょうけれども、まあ、今回はシンプルに初日の流れということで別戦に決まっております。とはいえ池田も吉澤もここで別に遠慮することもないし、より、先手を取りに行く気持ちが強い、もちろん郡司浩平がそこに襲いかかってくる、その流れで、まあ、山崎、初日はちょっとシビアというか冷静に坂本隆がいけないという判断の中、後ろに伏見時明もいたので、まあ、すかさずというかその逃さずに自力にまくりに転じていました。こういった形でこう自力を出せるとやはり山崎の強さというのは衰えていないところがあります。で番手は北野、ちょっと過去に、実はワンツーがあるんですよというところで、ちょっと北野も楽しみにしていたんですけれども、まあこの三三バンクで山崎がまくりきるときに、つけきれるかちょっと不安もというところで、山崎から三前前優秀戦はともすると、準決勝が決まっているので穏やかになりそうというイメージ持つんですけれども、今の郡司や池田隼人、吉田純平、シンプルに殴り合って力を出し切る、そこを山崎がまくりきる、この狙いでいきます。2日目二次予選の11レースとしてはやはり村上義弘、もう何度も何度も連携してきている稲毛健太に任せて、ここはやはり取りこぼせないし、稲毛も初日の反省を生かして、レースを組み立ててワンツー、まあ、本当にこういったところで、稲毛村上がワンツーを決めるというシーンももう今では本当に定着してきていると思います。ここのワンツーが決まってこそかなと思います。また伊勢崎明弘、初日ちょっと山中秀明が不発だったので、優秀戦に勝ち上がることはできなかったんですけれども、この二次予選、激戦の中に入っているんですけども、まあ、苦しいところを鈴木博士と山本健也と地元3人のラインになります。ここをくぐり抜けて準決決勝へとつなげてくれるかなと思います。二次予選は村上義弘、伊勢崎昭弘、この2人に注目して見ていきたいなと思います。